私は黒沢大丈と申します。こちら八王子で生まれ育ってずっと八王子に住んでおります。うちのこの近所の電気の送電設備が漏電しまして、で一帯が全部停電したんですけども、我が家だけリーフがありましたので、そこから電気を供給して電気がつきました。でそれで周りは電気ついていないので、ここうちだけ黒沢さんちだけ電気ついてどうしたのみたいなところがあったんですけども、後で声をかけていただきまして、やはり電気自動車から電気が取れるってすごいねということで声をかけていただきました。2007年に勤めていた当時の会社で初めて雑誌に載っていたリーフの開発の話を見て興味を持ちました。車というのはもともとガソリンで走るという認識があったんですけども、電気自動車の排気ガスを出さないクリーンな走りができるというところにまず興味を持ったことと関心があったこと、小児喘息を持っていた息子なんですけども、やはり排気ガスにはやっぱり有害物質が入っておりますので、せめて自分の乗る車に関してはしっかりきれいな環境を整えてあげて、息子のその小児喘息にもいい影響を与えたいなというふうに思いからリーフに決めました。リーフを購入する前に太陽光発電はもう全て設備が整っておりまして、オール電化になっていました。リーフを購入した当時は全くリーフから電気がこう取れる機械が装置がなかったので、試行錯誤といいますかメーカーさんから その情報を待つしかなかったんですけども、ただ電気自動車から電気が取れるという情報だけはあったので、待って自分のこの家の中にその設備が整っているので、あとはそれをつけて電気を回せるだけじゃないかなというふうなその考えから自分で考えたその形にしていったという感じですね。今はもう高校生なんですけども、大きくなってその喘息の症状というのはほとんど今なくなって、でそれがリーフだけというわけではないとは思うんですけども、やはり環境を整えていくことは自分 その精神的な面でもすごく安定したものになったんじゃないかなというふうに思っています。